日本語は世界の言語の中でも最も複雑な文字体系を持った言語です。日本語では漢字、ひらがな、カタカナローマ字、アルファベットという複数の種類の文字が使われています。漢字は中国を起源とする文字です。日本語は基本的には漢字とひらがなで書かれますが、漢字はそのうち意味を担う部分を表すのに使われます。日本語では一つの漢字に複数の読み方があるのも特徴です。例えば、日曜日という言葉では、同じ日という漢字が日日という違う読み方で読まれています。漢字を崩して作った文字で、平安時代794、1185の初期に日本で作られました。ひらがなは、主には、からなどの助詞や、ます、くないです、のような動詞や形容詞の語尾の部分など、文法的な働きをする部分を表します。漢字の一部から作った文字で、ひらがなと同じぐらいの時期に日本で作られました。カタカナはメール、プレゼント、ハンバーガーなど、主に外来語を表すのに使われます。外国の地名や人名は多くの場合、カタカナで書かれます。カタカナはこのほか、ガタガタ、キョロキョロなどのオノマトペ、猿、バラ、エビなど動物や植物の名前、ウケる、やばいなど俗語を表すのにも使われることがあります。日本語では、ラテン文字のアルファベットも使われます。SNS、DVD などの略語や、JR、JAL、NHK、Windows、Facebook などの固有名詞は、日本語の中でもそのままアルファベットで書かれます。OK です。ノーというのように、英語をそのまま使う場合もあります。また、日本語をアルファベットで表したものをローマ字と言います。日本に来る外国人のために、駅名や地名をローマ字で表すことは、現在では日常的になっています。日本語は世界の言語の中でも最も複雑な文字体系を持った言語です。日本語では漢字、ひらがな、カタカナローマ字、アルファベットという複数の種類の文字が使われています。漢字は中国を起源とする文字です。日本語は基本的には漢字とひらがなで書かれますが、漢字はそのうち意味を担う部分を表すのに使われます。日本語では一つの漢字に複数の読み方があるのも特徴です。例えば、日曜日という言葉では、同じ日という漢字が日日という違う読み方で読まれています。漢字を崩して作った文字で、平安時代794、1185の初期に日本で作られました。ひらがなは、主には、からなどの助詞や、ます、くないです、のような動詞や形容詞の語尾の部分など、文法的な働きをする部分を表します。漢字の一部から作った文字で、ひらがなと同じぐらいの時期に日本で作られました。カタカナはメール、プレゼント、ハンバーガーなど、主に外来語を表すのに使われます。外国の地名や人名は多くの場合、カタカナで書かれます。カタカナはこのほか、ガタガタ、キョロキョロなどのオノマトペ、猿、バラ、エビなど動物や植物の名前、ウケる、やばいなど俗語を表すのにも使われることがあります。日本語では、ラテン文字のアルファベットも使われます。SNS、DVD などの略語や、JR、JAL、NHK、Windows、Facebook などの固有名詞は、日本語の中でもそのままアルファベットで書かれます。OK です。ノーというのように、
英語をそのまま使う場合もあります。また、日本語をアルファベットで表したものをローマ字と言います。日本に来る外国人のために、駅名や地名をローマ字で表すことは、現在では日常的になっています。